速報、三笘薫、ガチして移籍で今夏の日本ツアーでお披露目説。ペップ監督の下なら伸びるだろうな、史上最高の監督だからな。まあグリーリッシュより三笘だよね。会長と会食したら教えて。シティは会計問題どうなったの？マンシーは処分がどうなるのかな。絶対に移籍ないわ、クロスの下手な三笘にハーランドぶち切れ確定。グリーリッシュ、フォーデンいるし、出場機会限られるから行かなくていいよ。グリーリッシュの控えだろ、調子もいいしイングランド人だし、レギュラーは難しい、でもマンシーか。飛ばしにしても夢があるよな。世界屈指の名将の下で働く日本人プレイヤーが誕生するならこれはすごいことだ。ファーガソン香川以来の快挙。ハーランドなら三笘の右アウトクロスに合わせてくれる気がする。チャンネル登録してくれるとめっちゃ嬉しいです。これからも頑張って動画制作していきますので、ぜひよろしくお願いいたします。本当、お願いいたします。